こんにちは。今回は濃度の問題になっています。はじめに問題の内容を確認しておきますね。3つの容器 ABC に A には水だけが 100g、B には 90% のアルコールが 100g、C には濃度のわからないアルコールが 100g 入っています。今 A の容器から X g を取り出して B に入れ、よくかき混ぜてから、今度は B から C に X g を入れました。そして C でまたよくかき混ぜて A に X g 戻します。この時 AB に含まれているアルコールの重さの比が1対4。BC に含まれているアルコールの重さが同じになりました。この時、元の C ですね。この時のアルコールの濃度を求めてください。こういう問題になっています。それでは今から問題を流しますので、問題を解く人はその時点で動画を止めて考えてみてください。では解いていきますね。まず問題に書いてあることっていうのを図にまとめていこうと思います。ABC3 つの容器があります。A、B、C。A には 100g の水が、こういう風に書いて全体の量ですね。今回の問題、中に含まれているアルコールに注目していきますんで、水っていうことはこの中に含まれているアルコールは 0g です。B には 90% のアルコールが 100g。ここが90ですね。C は何パーセントのアルコール溶液かわからないですか？わかってるのはここだけです。こういう状態。これが最初の状態ですね。最初の状態から、まず A から B に X g を移します。どういうのを移すかっていうと、全体の量は X g です。これは濃度わかってますね。はじめは水だけですから、この中に含まれているアルコール 0g です。どういう風になるかっていうと、C は変わりません。A は X g 減りますね。100-X。中に含まれているアルコールは0です。これが入ってくると B ですね。アルコールの量は変わりません。中に含まれているのが 100+X になります。これが1回目の移動です。次、ここからここに X g 移します。A は変わりませんね。100-X。じゃあ B どういう風になるかっていうと、ここから X g 取り出すわけですね。ここに含まれているアルコールの量ですね。X がわからないからまだわからないです。ただここから X g 取り出すと全体の量は 100g になります。C に至っては全くわからないです。ここの X が入ってきますね。もともといくら含まれているかわからないわけですね。ここにまだ何 g かわからないアルコールが入ってくるんで、これ全然わからないことになります。最後です。C から A に X g 移します。A の量ですね。X g 入ってくるんで 100g になります。B はここと一緒ですね。同じの書いてきます。で、C ですね。ここから X g 取り出すわけですから、全体の量 100g。結構わからないこといっぱいありますね。これとこの条件、これ使います。最終的に A と B に含まれているアルコールの量が1対4だった。ここ10としましょう。じゃあ、ここ40ですね。B と C に含まれているアルコールの重さが同じだった。ここ40ですね。じゃあ、もともとここですね。ここを見てもらったらアルコール全くなかったわけですね。これが10になっているってことは、この時 C から A に入れたアルコールの重さ、これ10っていう風にわかります。じゃあ、これ10取り出したんだから、もともとですね。ここ40で、ここ10だから、ここ50です。あと B ですね。B はここからここまで全く変わってないんだから、ここの量。40。こういうことがわかりますね。さあ、ここから2段目に移っていきたいんですけれども、その前に、この時の C に注目してください。この時の C、この中に含まれているアルコールの量50なんですよね。50のうち10取り出して40残っています。アルコールが5分の1出ていったんですね。アルコールだけ5分の1出ていくってことはないです。全体の量。ここにあった全体の量の5分の1取り出したから、アルコールも5分の1出ていったわけですね。残ってる量が5分の4です。ということは、これとこれですよね。これ1対4です。4が 100g に当たるわけですから、1に当たる量、X に当たる量ですね。これが 100g の4分の1で 25g。こういうことがわかりますね。これ分かるとだいぶ楽になりますよね。これ 125g のうち 25g。これも5分の1取り出したわけですね。90g の5分の1取り出したんだから、ここ18です。そして40が72ですね。
これ見てもらったら10が 18g に当たるってことがわかります。っていうことは、ここ50になってますけども、ここ40で 72g ですね。っていうことは、ここからここまでそのままになってるんで、これも 72g。こういう風に順番に考えていったら、最初の C のアルコールの濃度ですね、出てきます。最初の C のアルコールの濃度は 72%。こういう風に出すことができましたね。はい、今回は以上です。よろしければコメント、高評価お願いします。